しでも投資それで必要としてないぐらいのやばいね、ものすごく莫大な額です。前も言いましたけども、トランプの前からそうですけれども、オスプレイ、欠陥機のオスプレイですけど、これは17機をアメリカ軍は1機買うあたりの2倍以上のお金で日本を買わされています。